知り合いになった人が電話で松本先生を紹介してくれたんですね。で、その時与那国島で松本先生は熱を出して倒れていたそうです。それで与那国島、そんな英語の先生がなんでそんな離島にいるんだろうかって私は心底不思議に思ったんですけども、電話で話していたら1ヶ月後に君100人人を集めて講演会をやってくれと言われまして、とりあえずノーとは言えないと思いました。はいっていうふうに言いまして、でそこからの講演で松本先生と一緒にやらせてもらってます。で松本先生と初めてお会いしたのは12月で、その時お会いして、多分6時間ぐらい先生とぶっ続けでディベートについてお話をしていただきまして、感銘を受けたわけです。で今日あと4分ぐらいありますけれども、これからディベートをやるので、昨日ちょっと説明したディベートのシンボルについて少しもうちょっとフォローアップしておこうかなと思います。